I'm gonna show you guys the reaction of my friends. I just got home now, so that he doesn't know anything about this. Of course, he doesn't know I'm gonna visit his room. So it's kind of happy surprise. So I'm going to ask him, like, please make some food for me. Like that. Actually, I'm hungry. I haven't eaten dinner today. So let's check his real personality and also his reaction. If he says okay, what kind of food does he make? And also, I'm gonna review his cooking. By the way, I got so many fucking pimples these days. Anyone can recommend some cosmetic? Actually, I'm so down because of these fucking pimples. Anyways, let's go his room. I really hope he will not refuse my request. Okay. He says he okay. This is Hayato. Oh, let's eat now. Let's check what he's making today. 今日何作るんですか？今日はとりあえずチャーハン食べようかな。チャーハン。それ何入れたんですか？これ豚肉の薄切りとあと玉ねぎ。あ、具材はそれだけでいい。あとネギ。最後にネギ。あ、ネギ。普通のネギ。あ、これか。これ。ギーネーね。ギーネー。あ、そうね。チェックしていいですか？いや。汚い。え、お腹空いてる？でしょ。お腹めっちゃ空いてる。レーターベーコンね。ブラックペッパー、ガーリック、グリーンティー、他にもいろいろあります。うわ、すごいストップしてる。チェックします。卵、あー、このまま入れるタイプか。チーズ、これはマーガリンですか？バター、マーガリンだね。マーガリン。中濃ソース、サングリア、ミルクに、かわいいの飲んでるね。次こっち。はい、もう水バカ。ストックがえぐいです。すごい。これは多分朝用のドリンクですね。夜だね。夜でした。キャベジ、一つ一つ分けてあるので性格が出ますね。芋とかめっちゃあります。はい、次冷凍。もうすべてジップロックに入れてあります。He says he's gonna marry with Ziploc. Thanks.生姜、うん、で油がギトギト好きだから。生姜の匂いすごい。生姜焼きの匂いする。これが結構ね効くんだよね。その油まみれになってもうまいみたいな。ごめん、多いな。え、だって食べたいっつったよ。いや、僕は食べますよ。俺はあんま食べないけどね。生姜すごい匂いだよ。生姜どんぐらい？生姜3かけらぐらいかな。あ、これぐらい入れるね。マジか。じゃあもう卵入れます。はい、入れて、ちょっとポイント、ちょっと混ぜたらもうどんどんかき混ぜていきます。これ何ぞ、これ肉食べたいかなって。
あ、追加肉ね。追加肉。さあ、味付け。ソルト。じゃもうこんな適当。こんな。ペッパー。これ思う。そういうな粉？粉で、ね。思ったより入れていい。あ、ネギ入れ忘れた。ネギ。お好みで。これかな。ちょっと美味しそうに。これも醤油。もうこんな。あんま入れない。大さじ1。大さじ1もないぐらい。あ、いい匂い。めちゃくちゃいい匂いしてきた。焼き肉だね。レーターね。そうだね。万能だから。入れるよ。大さじ1半。帰ってくる。信じられない事実言っていい、うん、昨日の夜チャーハン食った。君の出番だ。だっ、おびっくりした。サラダか、最後。エサミオリ。サラダ最後。で、味の素。全部目分量です。はい、味も味も分かりません。ネギダレみたいな。これで完成よ。はい、何これ。あ、これ。彼女いるんですか。いないね。欲しいな。彼女募集中ですか。うん、日本人で。フィリピン人どうですか。フィリピン人は可愛いんだけどさ。クッキングアルコール。かな。料理酒を入れる意味は香り。あとなんか気持ち的に米がパラパラになる。 Keep low heat and you put some spring onion。 スプリングオニオンって言うんだ、はい、ネギだよ。へー、食ってろ。見してるじゃん。見てねー。音がいい。落としました。こういうのも洗って使います。お店舗一般シンプル大好きなんだよね。セサミオイル。もうこんな出たマジックパウダー。どんだけ入れてんのって言われちゃうかもしれないけどですよ。入れすぎだよって言いたくなるぐらい入れてください。あ、そうだね。何それ。ブラックペッパー。ブラックペッパー。これ塩の代わりにこれ、これおすすめ。もう適当に。え、じゃあちょっと振っといてくれ。はい、わかりました。よし、できた。はい。どう？どう？判定していいですか？うん。星3つ中。星3つ中。2つ半。2ついいよ。こういうの。あー、いい。じゃあ次は豚、ネギ、油。じゃあ。じゃあ。じゃあ。同じごま油の料理なのに、うん、この違った雰囲気を出せる。そのバッチリの状態。星3つ中3つ中ダンジめっちゃガホンね。こいつチャーハンね、崩してね。ちょっと崩して崩して。素晴らしいね。いや、プルプルしてるね。俺の手か。で食べてもらうやつ。いただきます。美味しいね。うまい。やっぱチャーハンが一番うまいわ。本当に？このチャーハンは俺の一番欲しい濃さ。欲しい。
星2つ2つかい。2つの理由はですね、味は大丈夫です。ああ、もちろんあの色合いとか、うん、その具材のこの感じとか割合とか最高なんですけど、失敗したって声が聞こえたんで聞いちゃったんで、まあ確かにな、それがなくもう自身のベストができたっていうのを出されたら、そうだね。So I think that's all for today's video. So plan, try to understand Japanese. So anyway, thank you for watching this video. If you like this video, please push like and put some comments. And don't forget to subscribe. Thank you. Bye. Bye.